情報キャッチアップ、ビズレコ。世界最大の金融グループの一つ UBS、 その150年余りの歴史で築いてきた確かなサービスにより、世界各地の法人、機関投資家、富裕層顧客から絶大な支持を受けています。グループの一部門で富裕層向け資産運用管理を担う UBS ウェルスマネジメントが日本にオフィスを開設したのは2004年。金融資産のみならず、顧客が大切にしているものすべてを財産、ウェルスと捉え、それを守り育み、次世代につないでいくことを使命としています。今年10周年を迎えた UBS 銀行東京支店ウェルスマネジメント本部ヘッドのビクター・チャング氏にお話を伺いました。やはりこの10年間、私たち本国チューリヒにありますようなサービス、営業部隊、商品開発部隊、調査部隊、超富裕層の担当部隊、いわゆるフルサービスの提供できるような体制を日本で取ってきて、スイスの伝統を守りつつ、やはり日本のお客様のニーズに合わせたテーラーメイドのソリューション商品に対応してきていると思います。おかげさまで、いろんな雑誌に高い評価をされている中、今では外資系最大級のウェルスマネージャーと認識されております。日本っていうのは富裕層の方っていうのはとても多い国ですけれども、やはり10年前と比較して円安になってきて、やはり海外に投資するマインドセットっていうのは、10年前円高の方に向かっている時とは変わってきていると思います。ですので、この10年間いろんな方々が資産が増えていく中、やはり次の世代のためにどうやって残してあげるのかっていう、いわゆる若い時から考え始めてきてるっていうのは変わってきてると思います。日本っていうのはアメリカに続くナンバー2のいわゆる個人資産のマーケットであります。次の15年間で約850兆のお金が次の世代に渡りますっていうことで、資産形成のサポートっていうのは誰でも必要になってくると思います。今後もし円安が進むとしたら、日本の投資家も外に目を向けていく時代が来るんじゃないかなと。ですので、私たちの強みっていうのはやはりグローバルなネットワークを持っていること、それをいかにより使いやすく日本のお客様に提供できるのが私たちの使命だと思います。次の10年に向けてさらに加速する UBS ウェルスマネジメント、これからもその動きから目が離せません。今回紹介した情報は日経 CNBC サイトビズレコページでもご覧いただけます。